蒸気写真の裏側、谷岡俊之は、日本の旗手。1922年3月18日、競走場の故郷、馬産地として名高い北海道日高郡新日高町、静内神森に、水田農業を営む父、谷岡倉太郎広島県大竹市より、移住と、母、夏の三男として生まれる。十人兄弟姉妹の、第四子である。新日高町の有限会社、 谷岡牧場、有限会社神話牧場は本家にあたる。静内神社高等小学校を卒業時、静内町にある2カップ五両牧場中吉住獣医師が学校教室に来て、機種希望者を募ったところ、谷岡俊之が手を挙げ申し込んだ。谷岡俊之の実家は農家だったので農工場がおり、小さい頃から馬の世話をするなど馬が大好きであり、新日高町内には、 本家筋にあたる谷岡牧場や松本牧場など、競争場牧場もいくつか、ある環境だったので、競馬には関心を持っていた。また、花形騎手の夢を持っていたので、担任の先生に話し1937年、吉住のお世話で同郷で、後に、品馬作りの名人と呼ばれた、稲葉幸雄旧社26歳で弟子入りした。デビュー初のりは、 横浜根岸競馬場で障害レースに A 株号で出走したが落馬。しかし、この日は障害を続けて乗り、次は御嶽で勝って大穴となり、次のレースも国若でも勝った。3回出走1落馬2勝という珍しい記録を作った。以後は障害レースに起乗することが多かった。また、スタートが得意でダッシュよく先頭に立ち、 スタート泥棒の異名がついていた。当時の系統は、北郷五郎、稲葉秀夫、藤本富吉、稲葉幸夫、平井虎を、平井実梶吉松、谷岡俊幸亀田秀夫、奥田博史小林昌子となっている。なお、静内からは、伊藤忠志志郎、矢野幸夫、橋本照夫の長教師を輩出している。1943年、王将され、 朝日川の自動車部隊入隊、1945年の終戦後は札幌の輸送隊後、12月10日に戻った。1947年、稲葉幸を旧車に戻って機種に復帰。1948年、東京優春競争では、広都市に起乗して3着。翌年の競争では6番人気のミネの松に起乗して、落馬市。 二番人気の八島ドーターも巻き添え送って落馬するなど三頭の落馬もあり、立ち風の勝利による大波乱の結末となった。第14回から第17回東京優春まで4年、連続して東京優春に起場するなど、稲葉旧社の主戦騎手として活躍したが、1953年12月13日、第6回中山競馬4日目第10競争で、 行われた第5回朝日杯3歳ステークスにおいて8番人気の照フジに起乗第3コーナーで落馬転倒しすぐに医務室に運ばれたが頭蓋骨骨折により死亡。なお、このレース当初は外の機種が起乗予定となっていたが都合がつかず急遽谷岡俊幸が起乗しこの事故となった。将来を職防されていた機種であったが31歳という 若さで死去。なお、谷岡の事故以後、中央競馬重賞レースでの巡職機種は出ていない。谷岡俊幸の葬儀終了後、妻、京子の父である西尾愛良は、俊幸の兄弟と相談、小盆能であった俊幸の意志を遂行しようと、歳末助け合い運動が、翌日から始まる昭和28年12月14日、東京都府中町役場に、 葬儀金の一部の1万円を寄付。当時の小林町長、神谷厚岡町など関係者を感激させたという新聞報道が残っている。また、1953年12月22日、中山競馬場、東京競馬場の合同層が多数の関係者が3列し名まれた。大半の記録が散逸しているが、JRA データとの称号、個人所有データ、 現存する、写真裏メモ、月刊、優秀1954年2月号、富士テレビ、中央競馬 G1 シリーズ、日本ダービー史1等をもとに作成2本、ダービー王歌賞昭和27年、第2回東京競馬曇り、両、3歳、以降40万円以上1分40秒3、一着、ニューベッシ レース経過直線2位につけていたニューベッシが一気に親毛先頭に立ちにメリージャパンをかわす。単賞120円、副賞100円150円、390円曇り、量、3歳以降25万円以上1分に40秒に1着、誉れ星、レース経過途中4位につけ、坂上各倍性に親毛4位の誉れ星鮮やかに刺して先着。 単勝2050円、副賞450円390円150円、連勝6330円一曇り、10、3歳、以降45万円以下、三着あゆゆき、単勝310円、副賞210円380円、連勝2330円3晴れ、10、3歳、以降35万円以下、三着ぬるみ、単勝1100、 昭和28年、谷岡俊幸が死去した際、次男、和目がいた、長男、谷岡隆は、静内高等学校を卒業後、1967年4月、静内町役場に就職、2009年3月に定年退職。在職中、町広報誌を9年間担当し、1987年度から1991年度まで、 北海道広報コンクールに5年連続で入選、独占した。カメラが好きで2012年、日本一の桜並木20県道路写真集、また2019年には英字版を出版。また1995年、新日高町静内で、国指定天然記念物マガンが、越冬開始以来、観察、保護活動を続ける。現在、日本白鳥の海副会長、 一般社団法人北海道自然保護協会理事、静内桜の回復会長などを歴任。月刊、優秀1952年7月号、旧社人家庭訪問、稲葉幸夫旧社所属、谷岡敏行騎手本人経歴、家族の紹介などが紹介された。ありがとうございます。